あの前にね、面接準備でさ、あの賄賂をね用意してたんですけど紛失しました。初手をお艶モードなんだけどさ、どこに置いたか全く見当がつきません。じゃあそろそろ行きますか。ちょっとお待たせしてるかもしれない。ちょっと手ぶらですが、そろそろ、あ、御社にも伺っても来た、全然分で来た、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 少々お待ちください、少々お待ちください。なんか、え、なんか、ん、あれ、あれ、え、ちょっと待って、少々マリンやん、あれ待って、そうなんですよ、なんかダークホースから連絡、あれ、あれ、なんか、なんかスパイ来たよ、スパイ、やばい、やばい、やばいの来てる、やばいの来てる、少々マリンじゃん、マジだ、あ、わかった、わかった、わかった、多分ね、ノエルさんのように、ええ、私と宝生マリンさんがお泊まりに行った時に、あの、ええ、ワンブロックでちょっと待ってびっくりした、へこまりのワンブロックにノエルの赤入った時に名前書いたんだろうな。そういうことか。あれ、え、何、あ、もしかして今日今船長のアカウントにログインした、あ、この前さ誕生日で、あ、ちょっと お待ちください。ちょっとおしょ、マリンさん来るらしいからな、今日楽しみにしてよ。あー楽しみ、ゲメイ使ってますよ、こいつ。行きましょう、行きましょう、はい。あ、持ち物が違う、あ、だからエンダーチェストがあれだったんだ、あ、あったあったあった、だからか。なんでみんなで受付にいる。これセブンフフフフフフで、ね、道に迷ったりしてないかな、大丈夫かな、私は道に迷ってるかな、あの、知らぬい建設ってどこですか。え、迷子に、え、迷子になってもバレてないよね。え、迷子になってるって言ったらさ、やっぱ印象悪すぎやん。すみません。まさか一本道なのに迷子になったとか、そんなことあります、すみません、迷子らしいです、ノエル迷ってます。迷っていた、正直、正直に言います。え、どうしよう、はい、ドキドキしてきたんだけど。今電車が遅延してて、ソラステーションにいます。いや、嘘じゃない、嘘、違う違う違う、今電車遅延しててソラステーションにいます。遅延のもらえないかな、遅延か、遅延でしょうがないな、嘘の場合もありますよ、社長、遅延、遅延とかさ、ちょっと遅延をちゃんと、あの、確かにね、そうそう、確かにね、前に出るのが大事じゃないですか、遅刻に厳しいですか、遅刻になんですかね、遅刻に厳しい大島さんですね。え、今ソラステーションいますけど、シノガネノエルの姿が見当たらないですが、はい、オマルポルカ、あ、もういた、いたんですね。いました、印象最悪だよ。あ、副社長が暗記物前です、ソラステーションの、あー、なんか見つかったみたいですね。じゃあ、さくらみこさんは何もしてないと思うんですけど、帰ってきてもらっていいですか。やだやだ。あ、なんか、あ、部長まで、あ、ちょ、怖い怖い、ちょ、待って行きますか。これ、とりあえずついていけば落ちてってるよ。ちゃんとね、あのゲート前を通ってきてくださいね。せっかく作ったのでね。後ろ向き歩きだかよ。待って、これ真ん中歩いちゃいけないやつかな。ちょっと神社的な。待って、スイちゃん。何？この方おっぱいがでけえです。本当に？ここから見たらでも板ですよ。だってスイちゃんちょっと脱いでみて。はい。服。はじめまして。失礼いたします。あ、来た。本日はよろしくお願いいたします。あー、いらっしゃいませ。元気があってよろしい。じゃあとりあえずね、白金くんだったね。はい、白金です。とりあえずここにね、一回寝てもらっていいですか。いいんですかね、寝ても。ありがとうございます。やれー。あー、あー、痛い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 。ですね、なんですか、打ち入りかと思っていてですね、な、はい、こんなに立派なものは持っていないので、ちょっとね、一回整理します。いや、本当に白金さんには謝らないといけないんですけど、はいはい、うちにいたと思っていたので、こちら差し出がましいで、こちらプレゼント。あ、なんですか、 ありがとうございます。こんなのいただいていいんですか。あ、そういう毒じゃねえかよ。
はですね、はい、殺すつもりで全員挑めというのがありまして、はい、はい、なるほど、はい、社会問題になるんじゃないですか、そのなんかいろいろと、いやそんなことない、ちょっと一回社長殴ってもいいですか、殴ってもこちらいいですか、こちらこちらで、あのこちらで、あ、もう見るとこじゃない、あー、いたいた、うちのピンクのこの頭のさくらみこについてきてください、はい、わかりました、どうぞ、なんで、なんで、なんで、いつでも殺そうとするやん、だからさ、会社なのにそんな物騒な、どうぞ、あ、ここですか、入っていいですか、すげー、はい、はい、お邪魔します、え、ちょっと、あ、じゃない、どう、やばい、いじめね、これどうやって出んの、ねー、泣いちゃった、まあ、これからちょっと君の対応力を実践でまずはちょっと見たいかなということが、あ、絵面が見たいので、あのミコくんちょっと入ってもらってもいいですか、絵面、そんなことあるわけないだろ、絵面って何ですか、絵面、そんなことあるわけないでしょ、そこに入るとどうなるのかって絵面が見たいのでちょっと入ってもらっていいですか、ネタバレになるだろうが見せ物小屋みたいな、なんかすごい動物園みたいな感じになってますけどいやいやいや、そんなことあるわけない、この部屋のボタン、うん、どれかに正解があると書いてます、この部屋からね、まあ、出れるようにちょっと頑張ってもらってね、制限時間は1分以内、ヒントだね、ちょちょちょ、制限時間だ、ちょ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 、いやーいやー、早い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 、痛い、開かないね、あれ早いぞ、あれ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 、まあ、パイが全てを語るってところかな、え、パイが全てを語る、パイ、パイが、パイが、あ、パイが、パイが、絵を調べてみればいいのでも、なるほどね、絵か、ほうほう、うん、おい、おい、あー、でもコアドの大きい、やめてよ、やりよった、おい、あのね、これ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 、正解じゃない、あっちゅう、これ、これ、正解じゃないです、怖いじゃない、おめでとう、おめでとうございます、やったー、皆さん、席についてくださいね、おい、星葉ちゃん、おめえ、下っ端だから、ここだよ、ここは、ここから、ちょっと、白金さん、あれ、なんかちょっと、面接できるんですよね、ちょっと早くないでさくあるのは、おい、ほんとだ、ほんとだ、社会人の常識だろ、一生懸命やり直すんで、やっぱ知らぬい建設に入るからにはやっぱいろいろと建築をしたくて、特にね、あのインフラ事業をねしたいなと思ってます、インフラの意味を略さないで言うと、え、それは、それ聞き始めたらちょっとうちの社員みんな死にますよ、やっぱりすいません、ありがとうございました、はい、やばっ、みこっちやばっ、みこっちやばっ、みこっち、みこっちやばっ、みこっちやばっ、私わかりますよ、私わかりますよ、インプレッションフラダンスですね、あーあー、なるほどね、すごいですね、星町さんすごい、我々集まったらみんなフラダンス踊るんで、なんでやねんここ見てください、この上、天井にあるステンドグラス、かわいい、これ見た、上からずっと続いてきて、ここで、あれ 5色あるんですよね、あれ本当だ、で、ここにもね、あのどうやらピンクと赤とオレンジと水色となんか白があるみたいなんですけど、まあ採用されるかはあなた次第っていうところが、なるほど、ちょっとまだわからない、そうですね、でもあれ割れるからね、パリン割らないでくださいか、あれあれはいつでも割れるから、誰の色であろうともパリンよ、不採用ってなった時パリンって、誰の色でもパリンです、我々がね先日特艦で用意しました、あ、これ ゲートこれ作りました、特艦で、この苔が、あれこれこの苔こんなに伸びてていいやつ結構伸びてますね、これ、やはりあの古き良き自然建築というものはこのぐらい伸びますね、あれアーカイブで見た時と違うなんか見たことない一応シルカーボックス置いてるのでね、あれだか、これですか、作るか、うん、これはあのお前の墓だ、おい、恐ろしいスキルなの、ノエル君は、はい、入って、あ、部長、うん、好きな、なんか読まれ方もあるかね、好きな、なんて言います、好きな、なんか呼ばれ方とか、ちょっと手が離れすぎた、呼ばれ方、みんなで入社
したらね、あのすごいツリーが作り上げられてるんですけど、すごい笑ってるんですけど、あれなんか白金さん、大村さん来ると関係があるんですか？いいえ、ないです。御社オンリーでございます。何ですかそのコメント、喧嘩売ってるんですか？あれなんかアヒージョという言葉が流れてはいるんだが、はい、アヒージョというものは一体何なんだね。あ、なんか油で海鮮とかあやるやつですよね。あー、あれか。あ、美味しいやつ。美味しいやつですね。美味しいやつか。できた、できた。それ何？もしかしてアクキンとかの方が好きだったりします？いや違う、そんなことない、そんなことない。ケーキでやっぱね、ちょっといちごに見立てて、なんか良さげなのあったかちょっとよくわかんないやつ入れた。もっと良さげなのあっただろ。もうパッションだけはある。社長、私の雪だるまが木に侵食されてます。あれあれ、嘘。それめり込んでもいいかね。いいですけどね、全然。まだ男女の方向かないでください、ちなみに。これ何？なんでめっちゃ気になるやん。すっげー笑って。ちょっとノエル君、何これは。ノエル君、これは一体なんか、でも水前がざわついてますけど。まあまだふぐだってなんか言ってるけど、でもこれ私は岡本太郎味を感じますよ。爆発なんでね。そうそう、芸術爆発なんでね。どうした？どうした？どうした？なんか怒ってんの？いや、大丈夫。どうしたの？いやいや、ちょっとこの世の中って曲がり通らないことあるよなって思って。確かに。生きていくのは大変なんだ。大変だね。巻き方失敗してんじゃねえか、絶対これ。巻き方途中で口食ってんじゃん。大丈夫だよ、落ち着いてね。落ち着いてね。